はい、どうも皆さんこんにちは。今日は初めて挑戦するんですけれども、こういうネイルチップが売ってまして、これにレジンとかで色をつけてネイルアートをやってみたいと思います。で、せっかくなんでそのデザインにモチーフを取り入れようと思いまして、鬼滅の刃のネズコをイメージしたネイルアートでこの付け爪をね作るのにちょっと今日は挑戦したいと思います。使う材料はこちらです。まずこれが、100均で買ったんですけれども、ネイルチップが売ってます。透明の付け爪のなんていうかベースですよね。こういう状態になってます。これにレジンで色をつけたりしていきます。なので、必要なのがこのレジンとかレジンカラーたちですね。あとはモチーフのパーツを作るときはこの樹脂粘土、本当にちょっとしか必要ないんですけれども、これで形を作ったり、あとはまあこういうね100均で売ってるこのネイルアートに追加するようなデコレーションですね、そういうのを使ったり、あとはちょっと描くのにまたいつものゲルインクですね、これとあとは粘土にこの色を混ぜたりするのでそういうのを使います。で、最後レジンがちょっとベタつくと思うので、最後はこのツヤ出しニスで仕上げるような形で作っていきたいと思います。
はい、というわけで今日は鬼滅の刃の禰豆子をモチーフにした付け爪ですね。これを作ってみました。じゃあ早速ですけど手につけてみたいと思います。爪に、はい、こんな感じですね。ちょっとね、爪のサイズがこっちとね、サイズ間違えて作っちゃったかもですね。ちょっとまあそこら辺はすいませんね、初めてなんでそういう失敗もあるかと思います。この帯の柄が一番ね、この人差し指ど真ん中に来るのが可愛いかなと思って、そういうデザインにしてみましたね。で、あとこれが禰豆子が鬼化した時の角をイメージしてるんですね。これが鬼化した時のやつ、これが普通の服で、これがまあ頭のリボンとかね。禰豆子は少女なんでね、ちょっとね可愛らしいデザインになったかなとは思うんですけども、和風柄なんでね、色合いとかも結構落ち着いてるんで、大人の女性でも違和感なくつけれるかなとは思います。今回ね、初めてこのネイルアートに挑戦してみたんですけど、まあレジンで作るんでね、これはアクセサリー作るとそんなに大きく変わらなかったんで、割とスムーズにできたと思います。結構肉厚がねできるんで、そんなに薄い爪って感じじゃないんで、丈夫は丈夫ですね。あのイベントの時とかにね、こんなんつけたらいい感じじゃないでしょうか。はい、ということで今回は鬼滅の刃禰豆子をモチーフにした付け爪をネイルアートを作ってみました。もしこの動画がいいなと思ったら、高評価、チャンネル登録、コメントなどぜひよろしくお願いします。それでは。